はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、榊裕也です。さあ本日なんですが、遊戯王デジタルネクストにてね、遊戯王デュエルリンクスに遊戯王アーク5ワールドが登場することが決定しました。おそらく10月くらいと思います。なので今回は遊戯王アーク5全話視聴してきましたんで、こちらの遊戯王アーク5っていうアニメがどういうアニメなのか、そして、キャラクターにどういう魅力があるのかっていうのを解説していきたいなと思います。こういうね解説動画僕結構作るの得意だと思うんですけども、まずですね、前提条件としまして、遊戯王アーク5全148話あります。全148話を私3日間で一気に見ました。32時間10分かかりましたね、3日間で。で、あの 1.5 倍速で見たんですよ今回ね。テンポがすっごい速いので、これめちゃくちゃおすすめです、この視聴方法で。まあ、キャラクターの、性質とか、まあ、ストーリーなんかをねメモしながら私見ましたんで、まあ、そのキャラクターとかストーリーなんかをご紹介していきたい。見てない方にも分かりやすく、ご紹介していきたい。見ている人には、納得していただけるようにご紹介していきたい、そんな風に思ってます。で、アーク5は、他の作品と比較しましてね、キャラクターがですね異常に多いんですねバカみたいに多いんですよ。あのこのスライドもねマジで枚数多すぎるレベルなんですよね。なので全てを紹介するのは割愛をさせていただこうかなというふうに思ってます。で、私がガチで見た、考察とか感想をお伝えしますが、基本的にネタバレを含みますんで、もう今更ネタバレとかどうでもいいかもしれないですけども、あのネタバレが嫌な方は先にアニメを見てからね見ていただければと思います。早速やっていきましょう。まずは世界観について。世界観なんですが、アーク5っていうのはあの4つの世界に分かれてまして、シンクロ次元、融合次元、スタンダード次元、エクシーズ次元っていうこの4つの世界にねあの分かれてるんですよ。これなんで4つの世界に分かれているかっていう話なんですけども、もうこれ確信に迫ります。もう番組初版で確信に迫るんですけども、昔ね世界が1つだった時代があったんですよ。で、その時代に最強デュエリストとして訓練していたのがザークというデュエリスト、こちらのねザークというデュエリストですね。で、このねザークっていうデュエリスト の暴力性が膨れ上がりまして、ある原因によってで膨れ上がって覇王竜ザークっていうものが誕生してしまって、世界が崩壊しようとしていました。で、ザークを倒すために、赤羽レオ、まあ、プロフェッサーと呼ばれているアニメ内でねやつがいるんですけども、赤羽レオは4枚のカードを作ったんですよ。倒すための4枚のカードで、そのカードをですね、赤羽レオの娘であるレイが取り込みまして、ザークを倒しました。ザークを倒した。ただザークを倒したというか、まあ4つに分離させたっていうのが、まあ一応正確な説明ですね。あのザークを倒すというよりかは、ザークを4つに分解して分離させて、あの世界も4つに分離してしまったよっていう、そういう話。ザークが4分離して、まあ、もちろんレイも4分離しまして、で世界も4分離してしまったっていうのが、まあ、物語の核心というか、まあ、世界観の、まあ、一番重要な点でございます。で、その4つに分かれてしまった世界をもう一度1つにしようとするものが、赤羽レオ、プロフェッサーと呼ばれてるね、プロフェッサー。これね、彼はね、世界を1つにしたいんですよ。世界を1つにしたい、4つに分かれてしまったこの世界を1つにもう一度したい。これ理由なんですけどもね、ものすごく単純でございまして、4つに分かれてしまった我が娘レイにもう一度会いたいっていうね。これね、これね、あの僕も娘がいるんでね、気持ちめちゃくちゃ分かるんですよねだからプロフェッサーにめちゃくちゃ感情移入したんですよ。もちろんあの赤羽レオって結局ボスなんで、この今作の悪いやつなんですよ、基本的には悪いやつなんですけど、理由が娘に会いてっていう理由なんで、すげえ気持ち分かっちゃうっていう。だからね、あのね、敵のボスにね感情移入するのはね、なかなか久しぶりなんじゃないかな、遊戯王でも。で、レオはアカデミアっていう組織をね使いまして、4つの世界を攻撃してましたね。で、4分離したレイを、まあ、再び融合させようと、画策してるんですよ。で、あのアカデミアのその進軍によって、各世界の人間が次々にカード化されていきます。カード化、まあもう人間ではないカードになってしまう。で、この計画に対してその計画を阻止しようとする者も現れるんですよ。これが主人公たち、主人公たちはこの計画を阻止すべく
ランサーズ、通称ヤリサーと言われてるんですけども、通称ヤリサーと言われている組織を結成しまして、プロフェッサーを倒すべく各世界を渡り歩いて、なんとかそのアカデミアを阻止しようとするっていうのが、まあ、この物語の根幹でございます。で、4つの世界が1つになれば、レイにもちろんもう一回会えるかもしれないですけども、もちろんレイが復活するだけじゃなくて、同時にね、覇王竜ザークも復活してしまうかもしれない。これが懸念点ですね。もちろん、まあ、世界が1つになっても結局ザークが復活してしまったらまた世界が壊れしまうんで意味ないということで、これを阻止するために、主人公たちは動いている感じになりますね。まあ、その計画というかその目標は、まあ、後々分かるようになるんですけども、赤羽レオによってですね、明かされた衝撃の真実がありましてですね、あの作中に出てくるヒロインがね、4人いるんですよ。ヒロイン4人います。ヒロインと主人公が4人いるみたいな感じ、今回は。ゆずちゃんと、ゆり、りん、セレナっていう、この4人のヒロインが出てくるんですけども、各世界にいるね。このね、4人はね、例の4分離体なんですよ。呪術シリーズと呼ばれてまして、まあ、要は、その赤羽レオの娘、レイが4分離した生まれ変わりみたいなのが、この4人でございまして。で、主人公4人いるって言ったんですけども、こいつら、ユーゴ、ユーリ、ユーヤ、ユートっていう、あの、ちょっと、噛みそうなる、あの、ユーつながりの全員がいるんですけども、この4人は、ユーヤシリーズと呼ばれまして、これの4人はザークの4分離体なんですよ。だから、簡単に言うと、主人公が、なんだろう、合体すると、あの、ザークっていうガチでやべえやつになっちゃうから、それを、止めなければいけないっていうのが、まあ、この物語の根幹ですね。でですね、デュエルの特徴なんですけども、デュエルの特徴、まあ、いくつかあるんですが、やっぱり大きな特徴、過去シリーズにないルールですね。まず一つ目、アクションデュエル。アクションデュエルっていうのは、あの、これ何かっていうとですね、あの、特殊なフィールドが展開されるんですよ。あの、作中では。アクションフィールドみたいなのが展開されまして、フィールドのあちこちにカードが落ちてるんですね。アクションカードっていう専用のマジックトラップカードですね。この、 あのカードを出てるようにアクションマジック奇跡とかアクションマジック回避とか、こういうカードはあの、まあ、速攻魔法みたいな感じで、なんかその手に入れたらすぐ使えるみたいな感じなんですよ。まあ、通常魔法みたいな書いてありますけど、これ速攻魔法みたいな感じで、その手に入った瞬間にもうすぐ使うみたいなことができます。でフィールドのあちこちにこの落ちているアクションカードを使用してデュエルをしていいというルールになっておりまして、まあ、これが賛否両論あったんですけども、このシリーズはね、それから、デュエルの特徴2つ目として、過去シリーズにはないルール、乱入デュエルっていうのがあります。乱入デュエル、乱入ペナルティ2000ポイントっていう、ライフポイント、まあ、要は4000で始まるんですけども、その4000のうちの2000ポイントを払うと、どんなデュエルでも乱入できます。はい、びっくりするよね。なんかね、急にね、なんか全然知らないやつが乱入デュエル、乱入ペナルティ2000ポイントって言って、2000ポイント払って登場するんですよ。全然関係ないデュエルでもいけますこれ。なので、まあ、僕は作中ではお助け戦隊救急レンジャーって呼んでたんですけども、このお助け戦隊救急レンジャーが急に登場する、なんかどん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 人増えて、なんかカオスになるっていうのがまあ今回のアーク5の特徴ですね。でアーク5の、まあ、これも賛否両論あったんですけども、この乱入デュエルというシステム自体は、このアーク5のね、当時の評判、これ調べました。これ当時の評判です。僕の感想ではなくて当時の評判、視聴者の反応ですね。まずね、アーク5大炎上事件っていうのがあったことを皆さんご存知でしょうか。アーク5って大炎上したことがあるんですよ。公式生放送終了後のアンケートでの評価がマジでやばいことひどくて、鬼ニコ生アニメアンケートっていうね、のがやられてたらしいんですけども、当時ね、ワーストランキングを独占していたと。アニメ誌で見てもめちゃくちゃ低いらしい、アーク5ってなんかね、日本三大クソアニメの中にトップ3に入ると言われているほどのクソアニメと言われてまして、このアニメね、これ叩かれていた理由ですね。これ一応私も調べたんですけど、ニコニコ大百科で、まずですね、一つ目、冗長な脚本と演出。あ、これ僕の意見じゃないですよ。僕の個人的な意見じゃなくて、ニコニコ大百科で調べた、ことなんで、これ合ってるかどうか知りません。当時はこういう風に言われていたっていうことなんでしょうね。まあ、冗長な脚本と演出。シンクロ次元だけで50話くらい使っていると言いましょう。すげえ長い、まあ、とてもじゃないけど、見てられないと言われている、めちゃくちゃ長い脚本が、鬱陶しかったっていう。二
それから心理描写の不足、あのユーヤ、まあ、主人公のユーヤたちと対立するキャラクターっていうのはたくさん出てくるんですけれども、まあ、これがね解決する心理描写が全く描かれないっていうのがなんかあったみたい。脚本家が叩かれてたって感じかな、どっちかっていうと。で、あともう一個、キャラクター多すぎ問題これは僕のキャラクターをまとめているこの動画を作ってる時もすごい思ったんだけど、あの本当に多いの。まあそもそも主人公が4人いまして、ヒロインが4人いるんで仕方ないかなと思いますけれども、各キャラクターを細かく描くことは難しいんですよ、多すぎてね。だから敵もすぐ片付けられるし、まあ、これがまあ戦いたポイントだったみたい。あとはまあ乱入デュエルゲー、アクションマジックゲーと言われていまして、まあ、カードゲームの手をなしていないという。カードゲームっていうのは、まあ、1対1の側面が強くて、1対1で、まあ、どっちがうまいことカードをプレイして戦略を立てて勝てるかっていうことが起きると思うんですけども、アクションマジックとか乱入デュエルでこの純粋なカードゲームっていうものをぶち壊してしまったと、まあ、これが叩かれている原因になっていたみたい。で、あの過去作で出てきたキャラクターとかも出てくるんですよ。あのアスカとかエドとか後でやりますけどね、出てくるんですけども、そのキャラクターが過去作と別人すぎたということが、これはあのその過去作ファンの、激励に触れたということがあったようです。でですね、私はじゃあどう思ったかと、今まではそのニコニコ大百科で調べたことなんですけども、私個人的にはですね、めちゃくちゃ面白かったです正直クソ面白かったと。あの第一巻、これねあの理由を考察したんですけども、多分ね気にしたことが良かったのかもしれない。その 1.5 倍速で3日間で全部見たんですよ、私。なんでなんか脚本が長いとは思わなかったし、あとね、あのそのアクションマジックとかに関してもカードパワーが高くなりすぎた問題っていうのが、まあ、あると思ってて、それに関してはね、要するに9期10期11期のめちゃくちゃ強いカードがバンバン飛んでくるんで、もうねその単純なカードパワーでは無理なんですよ、超えるのが。だからアクションマジックとか、まあ、乱入デュエルとかでないと解決できないシーンも多かったじゃないかなと考察しています。で、過去作のキャラクターっていうのがたくさん出てきたんですけども、なんか別にね、僕はね別次元の別キャラとして捉えられたんで、あの、まあ、世界が違うというわけですよ。なので、まあ、過去作と性格が違ってたりとか、まあ、使用カードが異なっていてもね、別に僕自身はそんなに気になりませんでした。であとは、まあ、やっぱりキャラクターデザインと作画美しい、非常にね BGM かっこいい、申し分ないですよ。でやっぱりですね、あのねモンスターがかっこいい、ダークリベリオンエクシーズドラゴンっていうモンスターがあまりにもかっこよすぎたんで、これはあのアークファイブを見てかっこよかったモンスター、まあ、デュエルリンクスで早く使いたいモンスターランキングはちょっとまた別の動画にしたいと思います。で、知ってるカードがねめちゃくちゃたくさん活躍しましたデュエルリンクスもうすでに実装されてるあのアークファイブ3カードたくさんあるんですよ。例えば超獣武者とか、ムーンライトとか、カーディアンとかめちゃくちゃいっぱいあるんですよね。だからすでにもう僕たちが使っていたあの愛するカードたちがたくさんアークファイブで活躍していたんで、それが大きかったと思います。唯一ね気に入らないポイントなんですよ。それは何かっていうと、ゲスキャラのねゲス度がね不足している。やっぱりね僕たちはねベクターさんっていうね、あの唯一無二のゲスキャラクターを見て育ってきたんで、あのね足りないんですよね、ゲスとかね。ベクターさん見習ってくれとめちゃくちゃ思ってました。これはもっと激しいゲスをくれとこれはねめちゃくちゃ思いましたね。はい、ちょっとすげえ長くなっちゃったな、動画めちゃくちゃ長くなっちゃったんで、キャラクター解説動画はちょっとあのまたね、別の動画にして、今回はストーリー解説と世界観の解説、と、まあ、このアニメの評判について語るだけにしたいなと思います。キャラクター解説動画ぜひお待ちください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。